どうも、しげしげです。本日はバレンタインポンドを使ってみたということで、裏修羅やっていきたいなと思うんですけども、こちらの画面を見てください。私が、組んだパーティーで、速度を意識してみたら、12分台前半が出ました。結構ね、リダチェン、レインボーメタルドラゴンも出てるし、めんどくさい敵引いたんですけど、このタイムということで、なかなか面白かったので、動画にしていきたいと思います。では、パーティー見ていきましょう。まず、自分のリーダーのポンドですが、遅延後と危険制限1個振っていて、アシストが荒良木さんの武器ですね。このね、コンボ強化を詰めるっていうのが結構ポイントなんですけども、パーティー全体でこれ14個詰めてます。で、2コンボ、闇2コンボした時に 3.1 倍かな、倍率がプラスでかかって、そっから1コンボ増えるごとに 2.1 倍足されていくので、3コンボでもう 5.2 倍かな。とにかくね、これがやばいんですよ。で、サブにダブル吸収無効要因で闇レーベンを入れております。このキャラウェイめちゃくちゃ持っていて、闇のコンボ強化も持ってるっていうやつなんですけど、例えば3-4とかね、3-3-4とかで消してあげると、この子もめちゃくちゃ火力を出してくれます。そもそもスキルが優秀だしね。で、 HP1 になっちゃうんですけど、ここはポンノとの相性ですね。ポンノがスキルを使うと HP10% 回復するんですよ。で、回復を変換してしまうことは絶対にないので、盤面を見ながらね、回復を残せればしっかりね、この1になった後も回復できると。非常に相性のいいキャラです。潜在もね、8枠あるんで、お邪魔目覚め耐性積んでいて、結局そのポンのループできるとはいえ、毎回スキル使うのめんどくさいじゃないですか。そこの欠損の確率をね、下げていると。で、遅延2個振っていて、ネレの武器アシストしてます。はい。で、荒良木さんに荒良木さんの武器を持たせてるんですけども、超覚醒はお邪魔の完全耐性です。潜在は遅延4つと攻撃キラーを1つ振ってます。はい。レナードテスタロッサ入れていて、超覚醒がスキブプラス、ここに足立の武器をアシストしてスキブ7のキャラになってますね。で、80%以上強化もあって、無効貫通マシンキラーで火力枠にも慣れて追加攻撃もできますと。で、潜在は遅延4つと、バランスキラーを振ってます。もうこの時点で耐性はオール 100% になってます。あ、雲操作負荷以外ね。ここに暗闇あって、で、アシストで毒1個でしょ。で、ここにお邪魔あって、ここで毒が計3個で、リーダーのポンノで毒5個と。はい。で、サブのポンノですが、遅延5つと危軽減振ってます。で、アシストがね、四季の武器でスキブと L 字を積んでおります。で、フレンドさん危軽減1個と遅延5つという感じで、ネレの武器を搭載してもらっておりますと。で、覚醒バッジ、パズパスバッジが無難かなということで、このパーティーでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。せっかくなんで、なるべく速度を意識しながらやっていきたいと思います。まずバトル1ですが、リダフレの本能を変身します。で、変身時に変換があるんですよね。上を闇に、下を回復に。で、これを利用してあげて、こんな感じで53と下の回復で消してあげれば抜けます。 OKOK、落ち込んどりましたけどね。で、バトル2、ルシファーは早送りさせていただきます。はい。これで突破したかなと思うんですけども、この後ですね、ポンノ使ってあげます。サブのね、サブのポンノ使って、分割ですね。これがもう1体の方の名前なんだっけ、光の方だったとしてもそれで抜けるので問題ないです。こんな感じでね、コンボドロップも作ってあげたりなんかしてね、これで突破していきます。12コンボ、これでだって十何億とか出てますからね。はい。で、バトル4なんですけど、ここは適当にまず1ターン消費して、1ターン消費からのもうレナード本能で OK。 レナードはここで使っちゃってください。一応全体入れられれば一番いいかな。はい。7コンボですけども、あ、落ち込んのったわ。円波かかってるんで7コンボでも抜けますと。で、こっからは、余裕あったら4ゲシも入れてあげれば、突破できないってことはなくなると思います。レーベンがね、しっかり火力出してくれるんで。とりあえず急ぎ目でこんな感じ。あ、やべ、2コンボできてない。
動画撮ってるとこれですわ。こんなんでいいかな。一旦エンハ無駄にしちゃったな。まあいいでしょう。バトル6、ここもサブのポンノは一応残しておきたい、可能なら。まあ無理なら普通に使っちゃってもいいんですけど。はい、ここは闇残しながら三々です。オッケー。で後半ねデバフ来るんですけど大丈夫です。火力がとんでもないので、さっき言った通りね、もう普通に 3.1 倍からの 5.2 倍とかね、バリバリ倍率伸びていくんで、これで普通に抜けます。よいしょ。でここも同様に闇作ってくれるんで、これを分割してあげればまあ抜けるかなと思います。ボゲシとか入れてあげれば大丈夫でしょう。はい、これで、あ、闇乗ったか。ドーンと。とにかくね、火力が半端ないんで、突破のラインが低いのかなと思います。すごいサクサク抜いていけるんですよ。それがね、快適。よいしょ、何でいいかな。あ、4入れればよかった。まあでも10コンボいって。てるんで、よいしょ、オッケーオッケー。はい、ここもギハハ食らっても大丈夫です。闇が2コンボないときはポンノで、複数いるときはまあ4ゲシか5ゲシが無難かな。どっちもしちゃった。1コンボいってないですがあります。はい、バトル10。いや、もうサクサクっすね、マジで。で、ここは、あ、いいね、闇あるんで、温存、温存じゃないや、ポンノを温存できますね。で、そうだ、温存で言うと、この次はね、無効貫通が必要なんで、ここで若干ね、闇残しできれば、一番いいかなと思います。あー、全然降ってこない。まあ、レナードがね、もうすぐ使えるんですけど、これが闇目覚めなんで、これ使った後ならね、あー、こっち出たか。2回無効貫通しなきゃいけないんですけど、まあ、ポンの使いながら素でも受けれるんで、こんな感じで一発もらってあげて、1、2、3、4、5、6、7、8、9、OKOK、 これなら受けるんで、とりあえずこれで無効貫通してあげて、ちょっと猫ちゃんが暴れてるんで全然集中できない。さっきこまめにカット入れたと思うんですけど、猫ちゃんに妨害されております。ここも同様ですね、ポンノ使ってあげて、よいしょ、こんな感じで、マッチが微妙。はい、あー消えちゃった。1、2、3、4、5、6、7、8、 OK ですね。これで普通に素でダメージをもらっても、そのポンノで変換するときに 10% 回復するんですよね。これがマジでね、なんだろう、便利。チリツモですよ。こまめに 10% 回復できたらさ、正直回復が過剰になっていくんですよね。だってそもそも変換でも回復消さないし、そう、そこが強いです。でここは盤面ちょっと悪いんで一旦待ちましょう。ここまでいいや、待って、43あるから、いや、いいや、レーベン使ってポンノも打ちます。まあ、こういうことっすね。 10% 回復して、で回復を消さない変換によってここでまた回復消せるじゃないですかっていうね。レーベンは割とハマったなって思ってます、個人的には。で回復力も、まあ、全パラがあるんで、落ち込ん乗ったけど、はい、全回復しましたけどって感じですね。はい、バトル13。ここはまあ荒木さん確定打ちかなと思います。覚醒無効をね食うパターンもあるんで打ってあげて、でレナード溜まってるんですけどまだ使わないっす。
うのはカストルが出るとこっすね。ラファエルの後ろかな。とかで使ってあげれれば一番いいかなと思います。ルーレット上書きできるんでね。入場。オッケー。そう、ぶち抜くんですよ、ここで。ここでデバフが来るから、このサブのポンノのね、指揮の武器のところ貯めとけば一番いいっていうやつですね。エンハ取り返してあげれば時短になるんでね。そんな感じでやっていきますと。で、まあこの次のことも考えて若干闇残せれば一番いいっす。あー、めちゃくちゃいいっすこれ。はい、じゃあ、バトル15もポンの使ってあげて、ここ5、1個だけ挟みたいっすね。まあ、敵のね、この並びを見ていただければわかると思うんですけど、敵は複数なので、あー、これ完璧です。5-3-3 5-3-3-3。はい、カウント。オッケー。マジで強いっす。滅びようでは絶対滅びないし、あー、ここポンド使ってもよかったな。盤面に闇めっちゃあったから始めましたけど、割合回復入れてあげた方がね、この割合ダメージからの復帰がらせなんですけど、はい、この回復力ですね。で、また盤面あるから、これこのまま行こうか。よいしょ。全然ね、見ればわかると思うんですけど、12分を出した時のパズルっていうのは圧倒的に今より早いです。これ撮影しながらなんで一定意識してます。いろいろこうね言い訳を挟んでいく。ここでカストル出たんで、これをレナードで打ち消しますと。やっぱりね、ルーレットは邪魔なので打ち消してあげて、まあ今度使おうか。 L 字も入れます。 L 字も入れます。こんなんでいいかな。ロック解除してあげて、で、こっから闇10ターン降ってくるんで、これがねボスまで持つんですよ。オッケー。1、2、3、4、5、6。あ、これいいね。9、3いけるわ。ポンド使えば。はい、これで、ゲーム交換いってあげて、え、超強くないちなみになんだけど、超強くないですか。いいね。闇めっちゃ残るわ。レナードがね、超いいっすわ。今後、闇パで裏修羅行くってなったら必須サブぐらい強いっすわ。ここ、5-3で行こうかな。5-3で全然足りるかと思われます。で、降ってくるでしょ？いいね。もうこれで、カンスト、今度カンストします。アラルギさんもしてたかな？で、4-3いけるか。だからこの目覚め使ってあげればね、正直そんなポンのループもいらないんですけど、結局そのこの闇コンボ強化ですね、これを積むってなるとポンのを入れたいよね。はい、四君子また20。余裕か。余裕です。ポンのいきます。ポンの使って超分割、超分割。あ、これ4消しも入れてあげて、これどうだろうね。多分半分は余裕で削るんじゃない？余裕で削るんじゃない。あ、すげえ乗った。あ、これ、うわー、強っ。そうなんです。強いんですよ、マジで。個人的に圧倒的にね、アキネより使いやすくて、まあ多色と単色で言ったらね、まあそれはそうなんですけど。はい、揚油2パント。で、ボス戦突入なんですけど、これね、ワンパンできますわ。多分、1、2、3、4、5、6、7、8でしょ。で、6個作って14だから、5一個入るね。5一個入って、あと分割。いや、ちょっとしっかり。これ、行くんじゃないかな。
闇乗ってくれたら確実に行く。あ、乗らないけど行ったね。えぐっ。で闇だから光吸収か、荒木さんの後ろぐらいか。で覚醒向こうも飛んでくるんで荒木さんは残しておいて正解っすね。だからもうこれ盤面いいんで、ここのポンの盤面変えちゃうんで、まあ、リーダーのポンもでよくって、でもひたすら分割っすね。ひたすら、うん、分割が下手。よいしょ、ウェイ込み。はい、これ注目です。半分削るな。うわおかしいよな。で覚醒向こう来たんで、もう倒しましょう。四季からの荒木さんで僕には秘策、ザ・土下座がある。足りんじゃない。はい、まあこんなんでいいか。あ、レーベン使ってもよかったんですけど、すげえ追加攻撃って持ってんの。っていう感じなんですよ。まあ、結構ね、編成難易度は高いとは思いますけど、いい感じに組めるとマジでこの速度で、まあ、ド安定でね、フラッシュラ勝てるんで、ちょっと今僕の中でポンのブームというか、ポンのやべえってなってます。余裕のある方は、ポンの狙ってみてください。ということで、本日は以上です。チャンネル登録、高評価、何卒よろしくお願いします。さよなら。